こんにちは、岡崎です。 OK 先生です。今回は国語教科書権力とは何かの解説をやっていきたいと思います。みんなは今日本という国家の下で基本的に何不自由なく暮らしていってると思う。だからみんなが国家権力について何か考えるとき、意識するときは少ないんだけど、実はこれってちょっと怖い面もあるんだよね。国家権力というのは強力だから、もしかしてみんなの暮らしを脅かすことになるかもしれない。でもね、じゃあだからといって国家権力なんていらない、そう言って日本という国家がなくなってしまったらどうなるのか、これはこれでちょっと不安だよね。そう、実は私たちは国家から守られているといった面もある。つまり国家権力というのは二面性を持っていて、つまり私たちの生活を脅かすという側面と、私たちの生活を守ってくれるという面を持っていて、それを人任せにするのではなく、一人一人の私たちが見定めていかなければならない。それが今回の文章の筆者、杉田敦さんの主張です。それは一体どういうことなのか、一緒に見ていきましょう。このチャンネルでは、中学生と高校生の国語教科書の解説動画を配信しています。この動画の最後に今回の文章が載っている教科書の再生リストが出てきます。その中には他の文章の解説動画もたくさん入っていますので、チャンネル登録してお見逃しがないようにしてください。それではやっていきましょう。国家による権力、国家権力というものは大きく2つに分けることができる。まず1つ目は国境線を引くという主権的な権力。この世界ではどこでも境界線というものが決まっていて、その中で国家の主権が働く、そこの領土を支配できるという権利が働き、それがその国の法律が通用する範囲というものを示している。で、国家はこの境界線、国境をしっかりと維持しよう。時には戦争という手段に訴えても、領土争いに勝ってその領土を確保しようとする。あるいは外交という手段によって、他の主権国家との関係を保ち、自らの地位をできるだけ有利なものにしようとする。で、こういった国家権力が軽視しがちなのが国民一人一人の生活。例えば領土争いをすることによって命を落とす国民が現れてきたり、財産をなくす国民が現れてきたとしても、基本的にそのことよりも領土を守ることとか、他の国との関係の中で優位を保つことの方が重要だと考える。ただこれ個人にとっては逆だよね。いくら自分の国が外交的に優位な立場に立ったとしても、あるいは領土を守ることができたり増えたりすることがあったとしても、自分が財産を失ってしまったり命を失ってしまったりしたら、それは個人にとっては取り返しのつかないこととなってしまう。でも今から500年くらい前に主権国家というものができた時には、この国境線を引く主権的な権力といったものが中心だった。そこでその国家権力を振るうことができるのは君主と呼ばれる権力者。そこでは君主主権によって王の言葉が法律となって国民を支配していた。じゃあなんでその国の中ではそんなことが許されるのかというと、その正当性の根拠として同じように他の君主主権である国家がその国を認めてくれたから、こういうふうに国家同士の承認によってそれぞれの国家権力の正当性を保っていたということ。その後時代は流れ、イギリスの名誉革命とかフランス革命などによって国民主権という考え方が登場してきた時に、もう一つのタイプの国家権力というものが現れた。それはそこの国の中にいる人々、その全体としてのまとまり、群れの生存と繁栄に関心を持つという権力。そこでは国民一人一人が主権者として国家権力を作り上げるわけだから、上から支配されるのではなく、一人一人の生存とか暮らしに配慮し、それを良くしようとする権力が現れてきたっていうこと。で、そこではその国を統治する法律も国民の声によって作られる。でもね、その時に国民の意識や考え方がバラバラであっては、一つの法律を作り上げるのが難しくなる。そこで、教育などの方法により、同質な国民を作り上げようと、国家権力はその仕組みを作るようになるってわけ。そう、それぞれの国の国民は、それがドイツ人であれ、韓国人であれ、日本人であれ、それぞれが似たような意識とか考え方を持っている面があるけど、そういったことを学校教育をはじめとする、いろんな政策によって、みんなを何々人であるとする、一つの同質の国民を作り上げようとしているってわけ。こういった同質化圧力は、気づかないうちにみんなにかかっていて、
例えば学校で習う数学とか英語とか国語、あれって日本全国教える内容は決まっていて、そういったことをいつどこでどれぐらいの期間にわたって学んでいかなければならないのかってことも決まっている。まあそれによってみんなはその国で起こっている一つの問題に対して同じ土俵でいろいろと話し合うことができるようになるっていうわけなんだね。例えば新聞なんかを見てみても、それぞれの新聞社によって社説などで書かれているある出来事の意見は違うかもしれないけど、その物事の事実関係自体がそれぞれの新聞社によって違ってきている。こんなことは基本的に起こらない。意見の違いは表面的なもので、問題そのものは共有化されているんだね。で、こういうふうに国家権力の中には、国民の生活を顧みずに国境線を引くという主権的な権力と、国民全体のまとまり、群れの生存と繁栄に関心を持つ、そういった国家権力があって、これは今この瞬間にも、世界やこの日本の中でも共存している権力なんだけど、かなり違ったタイプの権力でしょ？だからこの二つの違いっていうのが、対立的な関係になって現れる時がある。例えば経済的に深い結びつきがある。隣の国との間に領土をめぐって争いが起こった時、そこでは国家権力のどちらを重視するかで、人々の考え方といったものが変わってくる。ある人はこう言うだろう、その国とは経済的に深いつながりがあるから、そこに悪影響が出てしまっては、この国の中の生産者や消費者に大きな悪影響が出てしまうと。だから領土の問題っていうのはできるだけ丸く収めて、必要ならば多少妥協してても、現在の経済的な結びつきというのを重視していった方がいい。こういうふうに考える。確かに群れとしての生存とか繁栄を考えたとき、ちっちゃい領土から得られる利益よりも仲良くしていることによる経済的利益の方が圧倒的に大きいんだから、そっちの方を重視するべきだという考え方があるっていうわけ。ただ一方である人はこう言うだろう。いや、国家において国境線というものはものすごく大切で、自分たちは国境線がここにあると言っているのに、相手側は違う、ここにあるというふうに言ってきている。で、そこで妥協していては、国家が成り立たない。ここの国家というのは国境線を引く、主権的な権力を持つ国家のことね。だから領土においてはちょっとでも妥協することはできない。それにより経済的に悪影響が出たり、国民の命とか財産に悪影響が出たりしてもそれは致し方がない。こういうふうに考えるわけだ。ね、実はこれは今でも争われている政治的な争点で、まだ答えが出ていない問題なんだね。でも今の話を聞いてもらってみんな分かったと思う。国家権力っていうのは私たちにとって危険なものになりうるということ、時には私たちの自由を奪うものであるということが今の話から想像できたんではないだろうか。やはり国民の生活を考えずに国境線を引き、そこの領土を支配するという主権的な権力はみんなの自由を奪う可能性がある。だからそれに対抗して国民の自由を守るために自由主義という考え方が確立された。これは国家権力をできるだけ小さくしようとする考え方。国家の力が弱くなれば弱くなるほど、小さくなれば小さくなるほど、反対に私たちの自由は増えていくんだから、国家権力というものはできるだけ小さくするべきなんだ。こういう考え方が自由主義なんだけど、確かにこの考え方は言論の自由とか宗教の自由といったところには当てはめることができる。なぜならこういった自由は国家がそこに何もしなければ私たちが自由になることができるものだから。でも歴史を振り返ってみても、国家は私たちの言論とか宗教に介入し続けてきた。例えば人々の信仰を国家が弾圧したり、あるいは政府を批判する言論が封じ込められたり迫害されたりする歴史がそこにあった。だからね、こういった特に私たちの思想の問題に関しては基本的にこの自由主義を当てはめる方がいいと思うんだけど、この世の中の全ての問題に対してこの自由主義の考え方だけで解決できるとは思えないんだね。それが例えば社会権といったもの。社会権というのは人間に値する生活を営むための権利。その中で重要なのが生存権という権利だけど、これは個人がある生活水準を維持して生きていくことを一つの権利と考えて、国家権力はそれを保障すべきだという考え方。そう、ここでの国家権力とは2番目の群れの生存と繁栄を考え、できるだけそれをサポートするという権力。国
ここでは国家は介入しないという消極的な姿勢ではなく、積極的に国民を助ける、積極的役割といったものが期待されている。どう、こういうふうに見てみると、言論の自由、宗教の自由といったものには、自由主義の考え方を当てはめて、できるだけ国家権力は小さくした方がいいというふうになるし、社会権、生存権といったところでは、国家権力を大きくして、積極的にそこに介入した方が良いとされる。こういうふうに一体権力というものは、大きくした方がいいのか、小さくした方がいいのか、それは一言で結論を出すことが難しい問題なんだね。なぜなら国家権力は私たちのいろんなところに関わってきているけど、関わることによって良い面と同時に悪い面もある。例えば教育に国家が関わることによって、悪い面というのはある言語とか歴史観というものが、ある意味強制的に私たちに教えられるということ。その国の教育において、一つの言語が使われることによって、他の少数の人たちが使っている言語といったものが、どんどんと廃れていってしまうということはあるし、歴史の見方だって一つにまとめられることによって、多様な見方ができなくなってしまう。でもね、じゃあ教育には国家が関わらない方がいいのかといったらそうではない。やっぱり誰でもが学校に行けるようになるためには、国家権力といったものが欠かせないし、学校教育の環境を整えるためにも、国家権力はそこに税金を用いる必要がある。他にも私たちが健康的に生き続けることができるように、公衆衛生に国家は関わっているけど、それによって特定の病気にかかった人を社会から強制的に隔離して、そこで差別とか排除を生み出した。こういったことも歴史の中で繰り返されてきた。でもね、じゃあこの公衆衛生に国は関わらなくてもいいかといったらそうではない。やっぱり私たちの衛生水準を維持したり、伝染病対策を進めていく上では、国家の介入というものが必要になってくるし、現代だったら環境問題なんかも起きているから、あれだって国家レベルで、あるいは国際協力も含めて進めていかなければならない問題だよね。当然その中で基準を設けたり、罰則が設けられたりすることによって、国家権力は振るわれていくんだけど、じゃあそれがいらないのかといえば、個人だけでは進めることができない問題だから、必要になってくる場合もある。で、実は今注目されている福祉国家というものも、実はそこに二面性がある。福祉というと、みんなの生活とか幸福を考えてくれるような、国家権力でいうと二番目のタイプだから、それは私たち一人一人にとって良いものではないか、こういうふうに思われがちだけど、実はそこにも良い面と悪い面、二面性があるんだね。福祉国家というのは人々から税を徴収して、それを必要な人に対して使うといったものだけど、それが例えばお金がなくて、毎日の生活を維持することができない人々に使われたとしよう。これは生活保護といって、福祉国家の役割の一つとされている。税を払う余裕がある、お金持ちとか企業から、たくさんのお金を集めて、それを社会的立場の弱い人々に再配分するといった考え方。福祉国家はこの再配分という機能を持っているから、どんどんと強力になり、その国家権力は大きくなっていく傾向がある。ただね、先ほどの生活保護であったら、生活に困っている人がお金を受け取れたんだからいいじゃないか。こういうふうに言って終わらない側面があるの。じゃあ国家は誰からお金を取って、誰にお金をあげるのか。そのことを決めるために、一人一人の収入とか財産を厳しく監視する必要があるよね。またお金を渡した人が、どんなことにそのお金を使っているのか、そういった生活状況まで監視したりする。実はこの福祉国家というのは、人々の生活に様々な面で介入していってるんだね。でもだからといって、そういったところをチェックしなければ、お金を余っているところから足りないところへ移すという、再配分機能が低下してしまう。税金は払いたい人だけが払ったらいいよ。困っている人がいても、国家は助けないから。それはボランティアの人たちでやってください。こういう風になったら、生活に困っている人々が安定した支援を受けられなくなってしまうかもしれない。だからマイナスの側面があるとしても、私たちはこの福祉国家を受け入れるべきなのか、それともそうではないのか、そのことを考えていく必要があるんだね。実は私たちの生活の中でも、言論とか宗教の問題に関してよりも、経済活動においては、かなり頻繁に国家が介入しているの。これは消費税などをはじめとする税金もそうだし、例えば自分で買った土地にすら、どんな建物だったら建てていいのか、そんなことに厳しく制限が設けられている。私たちは自分が持っている財産を自分のものとする。財産権を持っているけど、
それは国家により侵害されるといった状況が起こっている。ただじゃあ私たちの財産は絶対的なものであって、国家はそこに介入してはならないとすべきなのかどうか、ここにもまた難しい問題があるの。さっき言った通り、税金だったら金銭面とか健康面で不利な立場に立たされた人々に再配分しなければならないといった側面があるし、さっきの建物の問題だって、自分の土地だからといって高い建物を建ててしまったりしたら、周りの人がその影響を受けて困ったりすることもある。私たちの生活環境を整えるといった意味でも、こういった権力の働きっていうのが必要となってくるんだね。こういうふうに権力っていうのは否定的な面と同時に生産的で積極的な面がある。だから私たち自身も今の国家権力が崩壊しないように支えているといった面もある。でもね、ここで勘違いしてほしくないのは、国家権力が生産的な面もある、積極的な面があると言っても、これは全ての人にとってそうだとは言えないっていうこと。特にその権力の内部にいる人にとっては、その権力によって守られている、そのおかげで暮らしていけている、こういうふうに思う側面はあるかもしれないけど、その国家権力の外部の人にとっては、逆にそれが否定的な面になったりする時もある。例えば立場の弱い国に対して、自国が有利になるような条件を押し付けた場合、多分その国の中では、財産が増える人が出てきたりするかもしれない。でもね、それを押し付けられた側の国ではどうかな。その外部の人々には被害が出たりすることもあるっていうわけ。これは戦争なんかでもそうだよね。もしその戦争に勝つことができれば、その国の中にいる人々には有利となることが増えるかもしれない。でも逆に負けた国の人々にとっては不利なことが増えるだろうね。で、こういった問題は、たとえその勝った国の人々であったとしても、その中にはいろんな立場の人が出てくるっていうこと。その戦争により有利な立場になる人も出てくるし、依然と変わらない生活をする人も出てくる。でも逆に暮らし向きが悪くなる人とか、その戦争によって死んじゃう人も出てくるかもしれない。そう、その国の繁栄が、その国の内部の一部の人の犠牲によって支えられる。そういうことが起きてくる可能性だってあるの。だからね、一言で生産的な面、積極的な面と言っても、それは全員にとってではないということを覚えておかなければならない。だから私たちは一人一人が計算する。今のこの国家権力は、支える価値があるのかそうではないのかを、その権力が私たちにもたらす良い面と悪い面を考えて、それを計算して、もし良い面の方が大きいならば、たとえ悪い面があったとしても、今の権力を支えていこうとする。今のこの権力関係の中にいることを、自ら選択していくことになるっていうわけ。ただこの計算、いつも正確にできるとは限らない。私たちは国家権力によって、時にごまかされることがある。実は大きいマイナスの側面が隠されて、実は小さいプラスの側面が強調されて大きく見せられたりする。そういったところもちゃんと私たちは見破ることができるようにならなければならない。また先ほど言った通り、その国の内部において人々の立場はそれぞれ違うわけなんだから、その人その人によってプラスの面とマイナスの面が変わってくる。だから当然、今の権力を支持する人と不支持の人が出てくるっていうわけ。だからこの問題、やっぱり単純ではないんだけど、一つ言えることがあって、もしその権力の中の大多数の人々が我慢できないような状態になれば、つまりマイナスの面の方が明らかに多いといった状況になれば、その権力は維持できなくなる。だから私たちはその判断をするためにも、しっかりと今の国家権力を見定めていかなければならないんだね。どうですか、今回の授業分かりましたか？普段意識することがない国家権力だったけど、こういうふうに見ていくと、どのポイントを見て判断していけばいいのか、それが分かるようになったんじゃないでしょうか。今回の知識をしっかりと使って、しっかりと国家権力と向き合っていってください。それでは今日の授業、これで終わりにしたいと思います。いつもいいね、コメントありがとうございます。これからも頑張って授業動画を出していきたいと思いますので、応援のチャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた次の授業でお会いいたしましょう。さよなら。